おー毛細血管がいっぱい詰まってるとこ脇の部分しか聞こえてるよ。聞こえてた。聞こえてるよ。乳首ドリルすな。乳首ドリルすな。乳首ドリルすな。すなや。おー、そっちからつけようのハギやろ。ドリルすんのか乳首ドリルさ。乳首ドリルすなで。乳首ドリルすな。どれせんのか返すんのかーい。